お兄様、お姉様、私、早く欲しい。くよない深いことや誰もが欲しがる大人がこの酒一人に合う僕の大人が待ってる。いつかめてカンカン止めてバンバン話してくれ友達が来た。手を口にカンカンじゃなくカンカン話すれば泡に重ならない昔だっていいからって別に昔ではないけどね。可愛い妹のお願いなら本気出しちゃうぜ。カンカン飛べてさあったら1年の街浴びた夢の先に連弾当てていっちゃうまたこれから泡に出さないくらいの早いよ話してね。夏祭り僕の愛く一人一つじゃあ置いてくね。いや知ってた上ではなくて欲しくて売ってるんだね。その手が表にあるとまた書いてたにある2枚目かけてカンカン止めてパンパン話してくれん友達が来た。受ける時にカンカンかけて空間話すこれが泡に出さないくらいようなそうどこにやっていけちょっともういそくら